大家好，欢迎来ビタミン。谢谢你，爱你。我叫万里子マリコです。今日はこちら富山県の立山町にあるヘルジアンウッドへ参りました。こちらは製薬会社さんが手掛けていらっしゃる施設になります。前田さん、この施設はどういったことが体験できるんでしょうか。これヘルジアンウッドの本当に原点となる施設で、アロマオイルの抽出をする工房なんですけど、アロマオイルの抽出の見学をできるだけじゃなくて、メディカルハーブティーっていうのを8種類ぐらい出してまして、それを飲み比べできたり、時々ワークショップとかセミナーを毎週末いろんな先生を呼んでやってます。はい、実際に中に入っても大丈夫ですか。はい、どうぞどうぞ。はい。うわー、すごい。富山のアロマというブランドを3年ちょっと前に作りまして、でここで取れた精油を例えばボディオイル、ハンドクリームとか、これよもぎ、この辺で取れたよもぎの化粧水とか、肩こり、津田さん全然大丈夫ですか？します。ローズマリーとレモングラスの精油が配合されたジェルで、このボールでこれとか、足元で使えたらこれという、リカバリージェルって言っても元の体にリカバリーしましょうという、そういったジェルなんかに展開してまして、今後また商品ラインナップを増やしていくんですね。次行きますか。次行きますか。何ですかこれは。すごい建物。前田さん、この建築ってすごい有名な方がされた。そうですよ。世界的な木の入った建築家の隈研吾さん。なんと隈研吾さんです。富山を象徴するこの立山を、この同じく立山のようなこの構造物で一つ学校を作ったようなイメージですね。でこの木は、周りに田んぼもあるということで、稲穂のさざ波とか、この荒々しい立山のような実をうまくこの木とバランスで表現しようということで作られた木なんですね。夜はライトアップもされて、下からも上からもそって感じで、なかなか幻想的な世界になります。ここも食事のところも全部含めて貸し切りもできるということで。そうです。ヘルジアンウッド全体を貸し切るということなんです。ヘルジアンウッド全体を貸し切るっていうことが可能なんですね。そうですね。すごい。ザ・キッチン、ザ・テーブルというふうに書いてあります。ザ・キッチン、ザ・テーブル。このレストラン昼のこのランチプレートとかサンドイッチっていって、いわゆるカジュアルなお料理をですね、こういった綺麗な空間で楽しんでいこう。というのがそれがザ・キッチンで、ザ・テーブルはコース料理、それからワインとかハーブティーのペアリングをゆっくりコース料理で楽しんでいただくスタイルがザ・テーブルということで、ザ・キッチンというスタイル、ザ・テーブルというスタイル2つでやっていました。ちょっと個室を少しご案内します。海と立山と田んぼ、ここに囲まれてですね、お汁を食べるという、これが特別室になります。最大10人ぐらい入ります。ちなみに食事コース料理のメニューってどういったものを。ありがとうございます。まず自分たちが育てたハーブ、これをまず背骨に置いてあって、そのハーブの香りとか薬効とかいろいろあると思うんですけどね、そこに富山の食材を当てに行く。そして富山の食材メインで、香り付けにハーブとか逆のパターンです。でそこに、うちのシェフが選んだ結構オーガニック系の美容系のワインをペアリングで一つずつ合わせるとか、アルコールを召し上がりにならない人は、うちのさっきのハーブティーの特別なメニューをワイングラスで5つぐらいペアリングです。そういった形でゆっくり楽しんでもらえるような構成になっています。食材は季節によってもうコロコロ変わりますね。すごい。今だとカニです。カニです。いかがでしたか？こちらのヘルジアンウッドでは美容と健康にとても気を使った食事やハーブティーが楽しめます。皆さんも健康になっていただいて、そして綺麗になっていただいて、またリフレッシュしていただきたいと思います。またお会いできるのを楽しみにしております。再见。